祈ってんのか、光。やめとけよ。んなことに意味があるなら。そいつらは砂の中にいねえ。今頃、剣を握ってる。祈ってなどいない。ただ、考えていた。同じ理想を胸に死んだ者たちがいると。この剣は、友のために。時間だ、王子殿。行こう、リツ。ビビんなよ、光。そのまま返す。俺は成り上がるんだ。天に届くくらい上まで。こんな地べたで死んでたまるかよ。心強いなリツ、進むぞ、苦国のために。こちらの番だな。今だ。やってやる。しゃあせ。いざ。せ。止める。このまま進むぞ、リツ。おう、よし、光殿の活躍で敵がひるんだ。今こそ好機です。時は来た。我ら九国が砂漠の覇権を握る時だ。無限殿が率いるのは九国が誇る最強の兵、荒れ狂う風となり南の軍勢を散らしましょう。そして交尾で木をうかがう砂たちが一気に流れ入る。風が開く道を砂が舞うのです。敵将を葬る番。火山、相も変わらず見事な策だ。戦場のすべてを見通すその目、さすがは九国の足よ。ご分。戦に運などない。あるのは力のみ。弱者の屍の上に強者が城を築くのだ。吹き潜め、不国の砂嵐よ。下船な南の民どもめ、力の差を見せてくれよ。鬼神のごとき強さ。あれは九国の赤き鎧、無限将軍アゲハ。はな、その程度か、南の民どもよ。
サチ分隊長、光振り返るな、進め。来るぞ。光、無事か。我らは気高き九国の砂、ひるまず舞い続けるのだ。背中は任されたぞ、光。ではこちらも任されよう。進むぞ、雷鳴。ここからだ。やってやる。しゃーっ、どう攻める。はっ、いざ。ああ、とどめる。ほっときな。富国に逆らうからと。待て、リツ、勝負はついた。無駄に血を流すことはない。あれが敵の総大将。ひるむなよ、光。散っていった友のため負けはせん。決して。己屈国、我ら同胞の敵め。行くぞ、皆よ。雷鳴、参る。どう攻める。我が信ずる槍を。見えた。こちらの番だな。これでどうだ。いざ。サンダレギリ。ここからだ。せい。あ、我が信ずる槍よ。ほらよ。こちらの番だな。使わせてもらう。天高くも。終わりだ。まだだ。派遣をやるものか。貴様ら呪われし一族に。はっ。
兄上。軟弱めが敵に情けをかけるとは、クケの名を汚すな。敵将は討ち取った。勝利だ、兵どもよ。陛下、この栄光を得るため多くの血が流れた。しかしよくぞ勝ち取った、無限光。南が下り、敵はついえた。九国は栄華を極めるだろう。陛下。光よ、世はいささか疲れた。兄上、敵将が今はに我らを呪われし一族と。やはり我らは。貴様はクケの純血ではない。気にするな。兄上も聞こえるのですか、あの声が。無限将軍に栄光を。その体験により、九国は勝利へ導かれました。貴様もよくやった。名を覚えておこう。リツ・ミシオと申します。光よ、貴様は甘い。強き九国にふさわしくない。お前は強えよ、光。敵将を追い詰めたんだ。何を言う。皆の力だ。幼い頃から一度も剣でお前に勝ってね。王子なのに実力で、兵の分隊長まで任されてよ。下民での俺から見りゃ、お前は雲の上を歩いてる。リツ、何を言う。俺はずっとお前と共にいる。そうかよ。追いついてみせるぜ、必ず。また死に損なったな、光よ。長い戦いだった。失った同士に勝利を捧げよう。共に戦えて光栄だった、雷鳴。我ら名家は九国の槍。おや、もう一人の功労者をお忘れか。忘れぬさ、火山。そなたの策あっての勝利だ。勝利こそ史上の美酒なり。今宵の酒はうまいぞ、光殿。いや、祝杯をあげるにはまだ早い。戦はまだ続く。それまでは辛抱だ、火山。やれやれ、光殿は相変わらず真面目だな。すべての戦に決着がついた時、改めて杯を交わすとしよう。ああ、約束だ。
はいや、光様、今日も精が出ますな。ほっとくと日暮れまで稽古やるからな。許せ、平和な証拠だろ。違いね。光様、俺にも教えてくれよ、ケン。いいだろう。棒切れとて抜いたなら容赦はせんぞ。はっ、やっ、とりゃあ、でっ、筋は悪くない。次は脇を締めることだ。あ、はい。およしなさい、殿下。下民に剣を仕込むなど。俺の友に何と言った？何が友ですか。下民は腐った飯を漁る国の恥です。同じ国の民だ。侮辱するな、決して。失礼よ。うちの領主様をなめんなよ。光様、ありがとう。俺らを大事にしてくれる最高の領主様だ。礼には及ばぬ。民あっての国だ。光様、どうした、月？酒場で喧嘩です。相手は無限様の兵でして、私たちでは。わかった、すぐに行こう。誰だと思ってる。無限将軍の兵隊長様だぞ。戦は終わったんだ。兵隊がでかい顔すんな。無礼な客らしいな。光様だ、助かったぜ。城を追い出された光王子か。格下げってやつか。王から見放されたな、王子殿。てめえ、言わせときゃ。王はもうご老体だ。勢いは衰え、戦をしなくなった。もうじき無限将軍に王座を譲るだろうさ。分かったら酒をつけ。俺は無限将軍の兵隊長様だ。騒がしいな、静かにしてもらおうか。
押し通る。いざ、いざ、いや、ここからだ。ごめん、こちらの番だな。いや、ここからだ。とどめだ。まだまだだ。まだまだだな。いい技だ。なんだ、王子殿。騒ぎたいなら俺が相手になろう。その剣抜いたのなら覚悟を持てよ。いざ、いざ、さびられずに。ここからだ。いや、行くぞ。サビられ剣。世辞はいい、剣が錆びる。ま、参った。さて、おとなしくお帰り願おうか。さすが光様。邪魔したな。酒を楽しんでくれ。光様、ありがとうございました。礼など、俺は務めを果たしているだけだ。あなた様が城下町の領主になられて本当に良かった。見てください、皆の顔を。よく笑うようになりました。ご無沙汰しております、殿下。弁慶？そなたが一人で城下に来るとは珍しいな。何かあったのか。殿下、何も聞かずに西の城郭へお越しください。折り入ってお話がございます。わかった、行こう。それでは西の城郭にてお待ちしております。陛下、なぜ城下へお呼びくだされば城へ伺いました。城では語れぬことだ。光よ、世は生涯をかけ国を広げてきた。戦いに明け暮れ多くの血を流し、そして悟った。その先にあるものは無だと。光よ、お前は九国に何を求める？友です。
共に生き、同じ志を抱く仲間です。私は願っています。争いのない、血の流れぬよう。ジョーカーを任せたのは資質を見極めるためだった。そして見事お前はジョーカーを結束させた。光よ、お前に苦国の次なる王を任せたい。陛下、何を。私などふさわしくありません。兄上がいます。無限は欲深い。世のすべてを欲すほどに。あやつの軍に不穏な動きがある。猶予はない。軍の動きを抑え、お前を王に迎える備えをする。考えてくれ、光よ。父上。私も願っております。光様が王となる苦国を。俺が王など。しかし軍の不穏な動きとは。兄上は何を考えている。状況をつかまねば。探りを入れてみるか。事情を知る者に。こちらの番だな。ここからだ。見えたぞ。行くぞ。ここだ。ごめん。苦国の誇りとともに。こちらの番だな。いざ。いや、もらった。ここからだ。こっち。殿のためくせ。とどめだ。まだまだだ。
あの男。確か城で重宝している商人だったな。あの男ならば事情を知っていそうだ。ただでは口を割らないだろうが。国城の状況を知りたい。城へ物品を運ぶそなたなら。お話できますとも、領主様。しかし、それには私にも危険が伴います。相応の礼はしよう。これでどうだ。さすが領主様、よう知っておいでだ。国軍に大量の武器が運び込まれると噂があります。兵の話を耳にしました。無限将軍と武器商人が英雄の丘で密会するそうです。無限将軍は戦を起こす気ですよ。やはり父上の話は本当なのか。話をせねば。問うのだ兄上に。密会があるという英雄の丘へ行こう。ここからだ。いざ。ごめん。九国の誇りとともに。ここからだ。行くぞ。いや、今だ。ごめん。九国の誇りとともに。
人の気配はない。兄上はまだ来ていないようだな。戦の話が本当であれば、兄上を止めなければ。お呼びですか、陛下。家宝の剣を手にし数百年、クケは砂漠を赤く染め続け大国となった。栄華とは犠牲を伴うもの。クの名を誇りに思います。無限よ、お前は苦国に何を求める？力です。力なき無数の弱者は強者が束ね従えねばなりません。それがよ、力こそが全てです。無限よ、呼んだのは他でもない、次期王位についてだ。存じ上げています。我が弟光に王位を与えられるご意志を。何？陛下、あなた様は老いた。そしてこの国も取り戻してやるぞ、あの強き苦国を。よう、光、久しぶりだな。俺はあれから兵隊長にまでなったぜ。お前は雲の上から落っこちたみたいだがな。リツ、なぜここに？無限様と武器商人の密会があるはずなのに。か？光、お前は罠にかかったんだよ。あの王は終わった。これからは無限将軍の時代だ。町が始まったか。リツ、そこをどけ。国は動いてたんだよ、王子殿が遊んでるうちにな。無限将軍は苦国を変える。で、光、お前はここで死ぬんだ。いつ？なぜだ？俺は成り上がりたいだけだ。だから強い方につく。無限様は約束してくれたぜ。お前の首を差し出せば将軍直属の地位を下さると。悪いな、光。俺は戻らねばならない。守るものがある。リス、そこをどけ。いいぜ、お前を砂に埋めたらな。リス、
行くぞ。返しの太刀。返す。返す。返す。いざ。いえ。ここからだ。はこちらの番だな。ふっ、行くぞ。そののためにいつそこを返しの太刀。いえ。返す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 。行く。まだだ。こちらの番だな。やらせ。俺は駆け上がるぜよ。行くぞ。いや。くれ。こちらの番だな。ヒル。廃止の太刀。返す。ここからだ。行くぞ。やあ。こらえ。このままでは待ちが。戦いの最中によそ見か。随分と舐められたもんだ。俺とお前じゃ、もう格ってもんが違うんだよ。町に戻りたきゃ俺を倒してから行くんだな。不本意だが、そうさせてもらう。深く。ああ、これでどうだ。やらせ。いえ。返す。見てろ。こちらの番だな。やらせ。俺は駆け上がるぜよ。返す。いざ。騒ぐ。使うぞ。くれ。返す。世辞はいい。剣が錆び。お前に勝てない。俺とお前と何が違うって言うんだ。どうした。何を見てる。殺せよ俺を。勝負はついた。光、
血が流れてんだろ。切り刻めよそいつを。黙れ貴様は、消えろ。誰と話してやがる。呪われし一族か。行かねば城へ。放ちました。町はもう。光様、どうか富国をお救いください。その温かな手で。なぜ俺の友を。許さんぞ無限。あなた様は老いた。そしてこの国も取り戻してやるぞ。あの強き苦国を。光が王だと。あの軟弱に何ができる。光こそ苦国の王たる資質がある。ほう、なんだそれは。わからぬ。貴様にはな。少子、自ら剣を捨て安寧に身を隠した王よ。貴様が気づいたものは幻。世が真なる城を築いてやろう。その屍の上にな。光、苦国
を導く覚悟はできたか。私が王となります。九国を導いてみせます。血を流さぬ国へと。無限は兄弟だ。今は決してかなわぬ。国を離れかつての仲間を集めよう。あの者たちが集えば九国に光を。か弱き王だった。他に志を託すなど無力の極みよ。よこそが絶対の王となる。戦の豪華に世を包もう。我が手で。父上は九国を戦に染め悔いていた。そして俺を信じてくれた。友と生きる道を。無限、貴様に九国は奪わせん。父上の意志を継ぎ俺が王となる。貴様のような軟弱がか。なぜ城下に火を放った。彼らに罪はない。だが貴様が死ねば世に歯向かう矢もしれん。目は摘み取るものよ。無限、貴様少子な。その程度の剣で世に抗おうとは。言ったはずだ、九家の名を汚すなと。無限、殿下。弁慶。やつめ、我が兵の包囲を突破したか。殿下、ここはお任せよ。あなた様こそが九国の道です。陛下はその道を信じられた。そして私も。この弁慶、若輩どもにやられはしませぬ。どうかかつての同胞をお集めください。殿下、どうか。無駄にはしない。九国の話聞きましたか。九国がどうかしたのかい。弟王子が反乱を起こして兄王子と争いになったらしいんですよ。王様が亡くなって兄王子が後を継いだとか
なんてこった。ここんとこ戦もなかったってのに。の都と呼ばれる町、そこに火山がいると聞いた。火山、お主の力が必要だ。待っていろ、九国よ。必ず戻るぞ、我が友たちと。